で青森に着きました。ちょっと青函連絡船見に行きたいと思います。じゃあ改札出ていきましょう。ってかすごい綺麗になったんですね。青森駅がすごく綺麗になってる。もともとこんな綺麗じゃなかった気がするんですけど、まあいいや、改札出ていきます。すごいやっぱめちゃくちゃ綺麗になってますね。お、リンゴ自販機あるわ。ちょっとリンゴ自販機だけ見に行きましょう。そうです。もうなんか上から見た感じ、完全に旧駅舎が更地になってますね。俺の計画が正しければここの向こうに昔の駅舎があったっぽいですね。懐かしい。昔一回ねぶた祭りに来た時はまだ旧駅舎使ってたんでね、その時撮った写真がこれなんですけれども、結構いい風情のある駅だったんですけどね。こんな感じの新しい駅に今なってます。じゃあ奥に見えるね、青函連絡船に行きましょう。前の方までやってきました。以前函館に行った時に撮影したこちらの青い船はマシューマルかなだったんですけど、こちらは見えるかな、やっぱり八甲田丸って書いてますね。よいしょ。八甲田山かなんかがあるんですね、近くに。多分それが由来だと思うんですけど、じゃあ八甲田丸っていう船が止まっております。なのでまあ青函のね、青森と函館の両港に昔の青函連絡船が1隻ずつ止まっているっていうような状態になってます。よいしょ。まさかのね、去年の夏の伏線を今回収するっていう状況になってますけど、これがレールですね。これで1本1本1本3本ですね。はい、じゃあ行きましょう。これ函館駅のホームなんですけど、ここにねこういう階段があって、この階段とつながってるんですね。よいしょ。昔は降りてすぐ船に乗れたらしいです。じゃあ船の方行きましょう。よいしょ。あ、シャッターが閉まってるわ。残念。足足から息切れてないっけ。今シャッターになっちゃってますけど、あそこから出てきてここ、まさにここを撮ってたみたいですね。じゃあ中入っていきましょう。このイルカは函館のにもいましたね、マシューマルにも。はい、入ってきました。すげえな。
ジャフ割引で50円引き460円になりました。じゃあ全体見ていきましょう。すげえすげえ。泥棒ですね、盗んで捕まった。すげえすげえ。おお。それでは両テーマに設置されていた資料の近づいてくるってことかな。カットしながら。安いよ、美味しいよ。行ってみようか。あ、奥に行けんね。まあいいや。階段で上に上がってきました。ここが操舵室ですね。函館のマシュマロあんまりなかったんですけど、ここがこんな感じ。船長がいたりしますね。こんなんだったかな。
一応本来は座れるみたいですね。外に出ました。お、すげえ、朽ち果ててますね。こちら海でございます。いやいやいや、さらに上行けるんで上行ってみましょう。除雪車ですね。じゃあちょっと煙突展望台に登っていきたいと思います。すでにここも十分景色綺麗ですけどね。行きましょう。中はこんな感じ。よいしょ。よいしょ。OK。こんな感じですね。まあ、1個下とそんなに景色としては変わらないですね。ここに函館駅があります。ここだな。よし、降りましょう。降りよう。上に上がっていきましたね。まあ、ちょっと降りてるところですけれども、ちょっとね、本当に高くて狭いところなんで、高所恐怖症の人とかは登るのやめた方がいいかもしれないです。ちなみに見えるのかな、 JNR って書いてますね。国鉄マーク。駅からね、陸橋直結してた理由がまあそこなんですよね。国鉄が運営してたから、まあ普通に乗り換えする感覚で乗れたってことですね。避難用のボートです。じゃあ中戻っていきましょう。マシューマルのも鳴らしたんで、せっかくだから鳴らしましょう。ということで、こっちかな。いろいろここは車両が止まってますね。すげえすげえ。こんな感じで。なるほど。これか、すげえな。さらに下に行けてたみたいですね。お、
か見えましたかね。よいしょ。おー、すごいね。お、ここが外から見えてた入り口のとこですね。こんな感じで線路がつながっていたようです。このドアがガバッと開くんですよね。はい、じゃあ順路に沿っていきましょう。ここがエンジンルームですね。蛍光灯ですね。発電機室。上の電車置いたところにつながるんですかね。こんな感じになっております。取れるんちゃう。じゃあ上上がりますか。よいしょ。すげえな。
最初のところに戻ってきました。はい、ということで出てきました。皆さんも、ここのね青森の八甲田丸と函館のマシュマロ乗りに行ってみてはいかがでしょうか。有名な歌ですね。ロープが垂れ下がってるわ。ロープで船を固定してるってわけですね。じゃあ選手からこうバチッとこっちの写真撮って終わりましょう。もう間もなくで食事処幼いってとこに着きます。それ海鮮丼を食べに行こうと思います。着きました。4時からということなのであと20分待っときたいと思います。今回シャコちゃん丼にしました。
はい、ということで出てきました。まあ美味しかったですね。やっぱ海が近くてね、撮ってるようなところ、まあ東北ならではな味でしたね。大阪とかじゃ味わえないなって感じでした。皆さんもよかったらおさない来てみてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いいたします。それでは。